お手。お座り。お手。お手。おお、すごい。お手。はい。ああ。もう一個だけあげてもいいですか。いや、でも可愛いな。おべちゃんおろそう。いや、可愛いな。いい子なんですよ。悪い人が来たらすぐ吠えます。ああ、自分もここ吠える人は悪い人認定社内にされるっていうのがちょっとあれ、先行通過しない。ああ、そうだ、一時審査して、一時審査もこなんですどうも、しゅんです。こんにちは、ひろさんチャンネルのひろきです。うずうずっていう会社で、キャリアカウンセラーと営業やっています、ももちと申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ということで今回は就活のスケジュールをテーマに、はい、この3人で議論をさせていただきたいかな、いただきたいなっていうふうに思ってまして、はい、大手企業の、大手就活会社の企業さんが出している就活の年間スケジュールみたいなのあるじゃないですか。ありますね。まあ、ちなみに言いますと、大学3年の、まあ、6月ぐらいからスタートして、インターンとかの応募が始まり、長期インターンとかサマーインターンに参加し、まあ、秋ぐらいから面接対策をして、3月1日に情報解禁があって、そこから、まあ、選考とかを受けつつ、6月1日に本選考が、本格的に始まって内定が出るっていう、まあ、年間のスケジュールがあると思うんですけども、はい、8割の会社が6月前に面接を開始してて、現状ですね。もう約7割の会社が、6月前に内定を出してるっていう今日本の現状があって、よくあるその就活のなんていうんですかね、年間スケジュールで果たしていいのかっていうことについて、今日は議論というか、それぞれの考えを話すっていう動画をさせて、動画にさせていただきたいなっていうふうに思ってます。はい、ちなみになんですけど、僕の考えを最初に言った方がいいですよね。はい、まあ、僕の考えとしては、大学1年から就活を意識するのもありなんじゃないかなと思ってて、なぜかと言いますと、やっぱ僕今石川県に住んでたってこともあって、はいはい、すごくやっぱ周りの人がそもそも就職活動をしないんですよね。大学3年の終わりぐらいまで就職という単語が一回も出てこないんですよね。はいはいはい、なのでなんか知った上で全く就職しないっていう決断はありだと思うんですけども、うん、知らずに周りの東京の学生が、活動している中で、知らずに井の中の蛙で大学生活を終えようとしてて、いきなり就職活動という大会に飛び込まされて、あたふたしてしまうっていう友達とかを何人も見てきたので、なるほど、そういう点ではやっぱ早めから知るっていうことは大事なのかなっていうふうに思ってて、だから僕はあえて語弊を言わず言うとすると、大学1年から何を人生においてするのかっていうことを考えるっていうのは大事なんじゃないかなっていうふうに思ってます、うん、ですけど、お二人はどういった考えなのかなっていうふうに今日はお聞きしたいなって思います。岡本さんはどうですか。私ですね、逆でもういくら遅くてもいいかな。なるほど、くらい意外な答えですね早い方がいいと思いますよ。でもちろん早いに越したことはないし、早くて得することたくさんあるなっていうふうに思ってるんですけど、はい、それこそ今私がやってる仕事って、卒業して就職活動をしてなくて卒業して働いてない方とか、就活うまくいかなくて卒業しちゃった方とかの就活支援をしてるんですけど、やっぱりそれでもちゃんとそこから就活始めても全然就活ってうまくいくんですよね。だから新卒の時に就活終わりきらなくても、もう取り返しようなんていくらでもありますし、逆に多くの人が働いていく、新卒で働くっていうところで違うことをやった経験っていうのも、それってまあ人生の中でプラスになることたくさんあるんじゃないかなみたいな、みたいなことを思うと、別にいくら遅くても取り返せるっていうふうに思ってるので、なんでこうみんながこの時期に始めてるから私もやんなきゃみたいな形で、その自分にすごく圧力かけちゃったりとかって、まあ、そこまで無理にしなくてもいいかなと。なるほど、なるほど、確かに深い。いやー、それはでも今切羽詰まっている就活生からしたら宝のような言葉ですよね撮影日が今4月17日なんですけど、この春の時期、大学今4年生はもう本格的に就職活動が始まってて、もうちょっとで本選考があって、もう終えようとしてると思うんですけども、21卒で大学3年生になった方々は、まあ本格的に就職活動をしている人は少ないと思うんですけども、大学3年生の今の時期にするべきことがあれば教えていただきたいなっていうふうに思ってます。なんかこう今3年生で多分気になる業界とか職種とかあると思うんですけども、一旦それを中心にちょっといろいろ広げてみるのもいいんじゃないかなと思います。多いのはやっぱり最初にみんないいなと思ってイメージしやすいものなので、例えば食品メーカーとか、金融とかに行きたい人とかっていると思うんですけど、なんか例えば食品メーカー行きたいなと思うんであれば、もうちょっと視野を広げて、こう B2B って言われる、
企業さんを相手にしてるお仕事とかも一回そこまでガッと広げてみるといいかな、うん、なんか今興味がある職種があったら一個それを中心に広げることをお勧めします、うん。僕個人的にはなんか YouTube やってるってい う, もう超ポジショントークかもしれないんですけど、いろんな大人の人に会いたい人に会いに行った方がいいなと思ってて、やっぱ学生っていうのは結構でかい肩書きだなと思ってて、やっぱ何々会社の何々ですって言って会いに行くより学生というか学生の方がやっぱフラットで会いに行けるしアポ取りやすいんですよね。相手にそこまでメリットがなくても会えたりするので、で大人に会いまくって自分が尊敬する人に会いまくって、なんか自分の将来の理想像みたいな、尊敬、心から尊敬できる人を見つけたらその人の人生に沿ってなんか自分の将来の進路とかも決まると思うので、人と会うっていうことはおすすめします。なるほど。大学1、2年生、3年生問わず、めっちゃ大事ですね。めっちゃ大事、はい、めっちゃ大事。ちょっとあの質問からずれちゃうかもしれないんですけど、私これやったらいいかなと思うのが、ちょっと特定の人になるんですけれども、勉強している内容がそのまま就職に直結する、そういう勉強してる方、例えば、管理栄養士の資格を取るための学校に行ってる方とか、美容師になるための専門学校行ってる方とか、そういった方に一歩踏みとどまるっていうのを試しにやってほしいなっていうふうに思っていて、結構こう一社目入ってイメージが違ったって言って弊社に、いらっしゃる方で結構多かったりするんですね。やってみたら実際例えば、労働環境がすごくひどかったりだとか、あと給料が思ったよりすごい低かったりとか、全然上がんなかったりとかして夢を持って入ったけれどもやっぱり続けられないと思いましたっていう方とかすごく多かったりするんで、もうそこにその大学とか専門学校行った時点でその職種にしようって決めてると思うんですね、はい、でも逆の見方をすると、意地悪な見方をするとそれって思考停止になってしまっていることもあり得るので、実際に働いている先輩とかにぶっちゃけどうですかとか、辞めた先輩とかいたら何で辞めたんですかとかって聞いてみるとリアルが見えてくるので、確かにそれって損が一切なくて、それ聞いてみてそれでもこの仕事でやりたいなって思えばミスマッチなく就職してからもやっていけると思いますし、それ聞いてみて違うなって思ったら、お二人が言ったみたいな別の分野もちょっと目向けて会ってみて話聞こうかなって行動にも繋がると思います。そうですね、大学 1,2,3 年生だからこそできることかもしれないですね。確かに4年生になるとギリギリでもう切羽詰まってできなくなる可能性もあると思うので、のありかなと。あ、確かにありですね。いや、すごい参考になりました、確かに。で、まあ、今言ったのはその今までの就活ルールなんですけども、なんかもう21卒から就活ルール撤廃ということで、もういつから始まるっていうのは正直なくなるんですよね、だからそれこそ地方の学生とかはめちゃくちゃ不利になると思うんですよね、だからこそやっぱ早めに始めるのはありなのかなっていうふうに思います。どうですかね。そうですね、そういう意味だと私は、まあ、不利になるかどうかっていうとあんまり変わんないかなとも思っていて、それこ そ, そのいつでも始められるよっていう風になると新卒じゃなきゃいけないっていうその壁が逆になくなるかなと思うんですよね、はい、なんで言ってみたら卒業した後の就活でも損しづらくなったりとか、やっぱり今新卒レッテル、新卒ブランドがやっぱすごく強くなったりとかしている部分があるんで、なんでそういうのがなくなっていく、一つの就活と新卒の就活の境目がなくなっていくんじゃないかなっていうふうに思うと、地方にいてその就活にすごく時間が割けなかったりとかっていう方も卒業して時間ができてからの就活でも大丈夫だよって言ってもらいやすくなる部分も出てくるんじゃないかなとも思います。ポジショントークです。なんかじゃあ全部が21卒から全ての企業が対応できるかっていうと、なんだかんだ企業もなく踏みとどまりそうな、ね、気がしますが、そう、しばらくは21卒、2卒ぐらいまではそんなになんかみんなこう出方をこう伺い合うみたいな感じになりそうな気がするので、今の3年生そんな変わらないじゃないかなと。結局変わらなそう。なるほど。なのでスケジュールを分かっておくっていうことは大事だと思うので、この動画でまた見直して見てみてください。はい、ということで、お二人のチャンネルは下の概要欄にあるので、それぞれチャンネル登録と動画を見てみてください。お願いします。はい、ということで今日の動画は終わりです。ぜひチャンネル登録お願いします。じゃあな。これ楽しい。ありがとうございます。